こんにちは、りんごはんチャンネルです。今回はだしがらおかかの作り方をご紹介させていただきます。はい、では今からだしをこしていきます。はい、また残ったこちらの鰹節ですね。こちらの鰹節で2番だしを取ることもできます。今回は2番だしを取らずに、こちらを使って美味しいふりかけですね、ソフトふりかけの作り方を次の動画で説明させていただきます。はい、前回のかつおだしの取り方の動画をご覧になっていない方はそちらも合わせてご覧ください。その際にだしがらというものが出ます。こちらですね。かつお節と昆布が残ってしまうかと思います。これらを捨ててしまうのはもったいないので、こちらを今回は美味しく調理する方法を紹介させていただきます。まず材料紹介ですね。こちらのかつお節が 45g、 こちらが 15g の昆布だしになります。それから今回は調味料を使っていきます。まずお砂糖ですね。お砂糖が 20g です。それから濃い口醤油、濃い口醤油が 30cc です。それからみりんですね。みりんも同じく 30cc です。では早速作っていきますか。まず最初にこちらのかつお節を細かく刻んでいきます。はい、で続いてこちらの昆布ですね。昆布を細かく刻んでいきます。昆布を切る際には慣れてないうちは1枚ずつで結構です。慣れてきたらこのようにして2枚重ねて切っていただくといいです。結構滑るので切る際はお気をつけください。まずお好みの長さに切っていただいて、その後に包丁の根元を使って断ち切るようにして細かく刻んでいきます。はい、分かりやすいように今度はこちらの角度でいきますね。まず昆布を食べやすい大きさに、食べやすい長さですね。食べやすい長さに切っていきます。その後に包丁の根元、ここを使ってぐっと上から押すようにして断ち切っていきます。はい、このような形ですね。できたら鰹節のボウルの中に一緒に入れていきます。準備できましたので今から火を入れていきます。まずこちらですね。昆布と鰹節の柄ですね。こちらをフライパンに入れていきます。フライパンに入れたらこれをよくほぐしてあげてください。はい、できましたら今度は調味料を入れていきます。まずお砂糖ですね。お砂糖、それから醤油、それからみりんですね。これを全部一緒に入れていきます。そしてもう一度またよく混ぜてあげてください。よく混ざったら火をつけていきます。火加減はだいたい中火くらいで結構です。今度はこちらがまだ少し調味料の汁気が残っているかと思います。この汁気がなくなるまでじっくり炒めていきます。はい、こんな感じですね。汁気がなくなったら完成になります。あとはこちら粗熱が取れたらタッパーなどに移して保存をしてあげてください。作ってから3日ぐらいは長持ちしますので、一人暮らしの方にもおすすめです。ではできましたのがこちらになります。はい、こんな感じでめちゃめちゃ美味しそうに作れます。
かつおだしを取った後もこのようにして活用ができるので、ぜひ皆さんかつおだしを取って健康ライフを始めてみるのはいかがでしょうか。この動画が参考になりましたら、ぜひグッドボタン、高評価をよろしくお願いします。またこちらのチャンネルではお料理初心者の方やもっとスキルアップをしたい方のために向けて簡単レシピをご紹介していますので、ぜひチャンネル登録もよろしくお願いいたします。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。